新型コロナウイルスの一日も早い収束を願って、全国で一斉に祈願祭が行われました。これは全国の40歳以下の神主で作られた神道青年全国協議会が新型コロナウイルスの早期収束を願って行ったものです。松山市神田町にある三津厳島神社では、3密を避けるため式の参列者を2人のみとし、渡辺聡総代会長と若井進副総代会長が氏子を代表して参拝しました。我々神職といたしましては、この感染症が一日も早く収束するように神様にお祈りをする、それが本分だと思い、本日このようなお祭りを執り行いました。こういった事態でして、なかなか外に行くということが守らないようになっております。ご実家また家の神棚にでもですね、お祭りをしている神様、神棚がなくてもお札の前でも結構でございますので、ぜひ神様に手を合わせてて、早く新型コロナウイルス感染症が収束をすることをお祈りしていただいたらと思います。神道青年全国協議会のホームページでは、神棚の前でお祈りする際の祝詞の例文もダウンロードできるようにしておりますので、もしきちんとですね、祝詞を奏上したいという方がいらっしゃれば、神道青年全国協議会を検索していただきましたら無料でダウンロードできますので、そちらを奏上していただいたらと思います。よろしくお願いいたします。全国ではこの日およそ2000の神社で一斉に祈願祭が行われ、愛媛でもおよそ40の神社で行われました。今回の新型コロナウイルスの一日も早い収束が願われます。